ガード上げて近づく、ガード上げて近づく、そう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 、いいいいいい、俺がジョージアフィー。今日は何ですか。まあ、今回なんですけど、まあ、検証中か検証種ね、まあ、今回ドッキリちゃうっしょ。普通に僕ってめちゃくちゃ強いじゃないですか。はい、あの、まあ、日本チャンピオンやらせてもらってるんで。自分で言うことではないけど、まあ、全然ちゃんとやってるんで、もうそういう、はい、人に教えるのも得意なんですよね。選手の塊なんですけど、その選手を人に伝えることが上手なんですよ。だから、あの、今回ちょっと人を用意して2人でスパーリングさせて、弱い方を僕が10分間指導して、あの、強くさせるっていう。10分間では無理やろ。いけるよ。10分は無理やろ。選手ってことは知ってる。いや、格闘家ってやっぱり長いことトレーニングして今あるわけだから、10分でさすがに強くなるの絶対無理だと思う。俺がいけるっちゃいけるよ。よしよし、じゃあ来てもらっていいしか。じゃあ紹介しましょう。どうも、キングジョージ2人合わせてキングジョージ。いやいやいや、このパンチがいい感じですね。どっちの方が強いんですか。弱い方に僕が指導しましょう。はい、ジュニアのチャンピオンでしょ。あ、そうなんですか。で、そのジェンちゃんが、あの、教えたら、指導したら10分ぐらいで強くなるんですよね。はい、徹底的に叩き回し、僕の選手を。で、どっちの方が強いですか。多分、僕の方が強いです。動かないから、まあ、スパーリングしてもらったんで、ちょっと見ましょう。はい、まあ、だ1分ぐらいでいいじゃん。いいよ。こんなんなってたら何の意味もないし、ここ空いてるし、ここも空いてるし、だからもし近い相手が出るって打ってきたら、ここまで15、はい、で、ここまで構える、はい、引っ付けるって言ったら、ここ離れてたら自分のパンチに食らうから、ここ引っ付ける、はい、引っ付けたらいけるから、あ、なるほど。で、半身にならへんから、ね、さっきもこうやって殴られてたら半身になってたから、はい、半身になったらボディバーンってして、はい、こうやってこうやってつけて、で、上体をかがましてこうすか、うん、で、ここも引っ付けて、あ、なるほど、こうで、顔だけこうこんな感じ。あ、なるほど。今度は前見えるし、ボディも守れるし、ジャブが当たった時点ですぐシュルットだし、当たってないから、まだ当たったら、はい、ジャブが当たってない時点でシュルット当たらない、はい、じゃあ当たったらもう遅い、当たったらシュグだ。ほんでこうやって振りかぶらんで真っ直ぐそんって出せ、あ、シュルットが、あ、脇上がってない、このままジャブ落としよう、体がぶれないこんなの、真っ直ぐ当たった自分で当てたことにびっくりしたから、常に当たるイメージやねんけど、はい、当たらへんな、当たらへんな、当たらへんな、はい、当たったーい。あ、オッケーです。ダダン。で、ワンツー、ジャブが当たった瞬間ちゃんと行くから、常に当たる、ジャブは当たるんだよ、はい、でも拳握らない、ジャブの拳は握らない、こんなん、ファンファンって。わかりました。スピードだけやから、スピードだけ意識して、よいいよ全然選手あるね。あるっすか。なんか言ってた、あの、サッカーです。あー、だからや、だから常にストレートも狙うねんけど、そう、常にストレート狙うねんけど、あ、ジャブ当たらへんか、あ、当たらへんな、あ、当たらへんかったな、みたいな感じや。でもこうストレート出してきた時に、ストレートをストレートのカウンターで合わせるのって結構怖いんでしょ、最初って、はい、だってパンチ出された時にさ、これに突っ込んでこれる、あ、無理、無理やんか、はい、避けてるって分かってても怖いんよ。後ろに避けてパンチ打つ方法があるんでしょ、はい、ストレート一回できる、こういう感じで打つんですけど、はい、フック、左フックなんやけど、はい、こういう感じで打つんだけど、はい、でそれを打ってきて、こうなった状態でこのパンチ打っても弱いんですよ、はい、それを体重乗せるんですけど、もう一回打ってきて、こっちの足に体重グンって乗せて、はい、グンって乗せて打てば、はい、体に体重は伝わるか、はい、体重乗ってないから手打ちになるんですよ、はいはいはい、力乗らない、はい、力乗らへんパンチやったらビンタされてるだけ、脳、はいはい、揺れないんですよ、来た時にこれを避けるんですけど、はい、向こうが体重乗ってきたパンチを避けるんですけど、こっちに体重しっかり乗せてガンって当てたらしっかり食らう。ちょっと軽く対戦前に僕とスパーリングしました。あ、ちょっと待って、カメラ止めて、あの、口
チなんだ相手のこと。集中した口開くんです。それ直した方がいいわ。口閉じて。なんで？なんでカメラ止めさせたん一旦。あ、ちょっとかわいそうかなって。口開いてるなんて情けない。ストレートとか出てきた時に、ああ、あ、そうだそうだ、オッケーオッケーオッケー。じゃあもうここまでもいったらもうどうですか。分かるやろ、絶対見てて分かった、絶対勝分かるやん、勝利絶対勝る。自分選手よすぎやわ。なんかサッカーでいいとこまでいった。行きました。やんのな、やろうな、やろうな。選手めっちゃあんもん。こんなん 100% 勝てんの。これ10分間トレーニングしたけど見て分からんかったん。視聴者さん分からんの。俺今ガチで教えてたからカメラのこと忘れてたけど、視聴者見て分からんかった。どう思った逆に。いや、でもいいこと教えてるなと思ったけど、10分間でさっきの差は埋められへんやろうなとは思うけどな。あとは無理やで。ごめん、普通さ何年間も格闘技してさ、うん、やるけどさ、普通10分間でそれ無理やと思うで。普通いろんな格闘家のプロの人だってさ、黙れ。教えてるやつが誰やと思ってる。俺誰？ケンちゃん。じゃあちょっとあいつうなぎ呼び出してくれる？勝てると思ってるんすか。いやまあね、さっきと同じようにボディスパーンって打たれたいなと思いますけど、多分亀田四郎ぐらいだったら倒せます。俺がカメラ指導が指導がここやった。グローブ結構大きいなって感じになってるよ。何してんの。チェックします。肩に入れてないね。肩に入れてないね。はい、じゃあやるよ。気持ちいいって最終勝ちの方がいいかな。はい、1分で1分で。じゃあ1分の2ラウンド制でいきます。あ、すいません。だから大丈夫。ジャブ打ったら戻して。顎より高く、ガードは顎よりガード高く、顎よりガード高く。どう、ボディなんか入れさせたらええねん。ボディなんか打たせろ、ボディ打たせろ。ボディ打ってる間ガード下がるから、手当てろ手。おい、ガードはどうって言った。どう、それで近づいていけ。何もできへんから。どう、何もできへん。ほらほら、おい、ボディ打たれた瞬間に右フックか左フックで、ガード上げて、ガード上げて近づいていって、ボディ打たした瞬間に右か左のフックで、わかんないから。残り5秒。いけいけ。そう、ナイス。そう。いけいけいけ。あ、ニュートラルコーナー取って。何してんねん。だから、こんなんなってるし、こんなんなってるし、全然あかんよ。自分が打ちたい気持ちが勝ちすぎて、打った時に手とか負けてるから、向こうがカウンター打たれたらどうしようの。避けれへん、当たってたやつしたい。だから全然あかん。だから打ちたい気持ちを抑えて楽に手出した方が当たんねん。だから拳なんか握らんでいい。ここ当てるイメージだけして拳なんか握らんでいい。早く当てたい。だからこのまま近づいていったらええねん。ほんで自分が打つ時だけガーン当たったんやから。はい、じゃあ始めます。はい、始めます。なんでちゅうねん、グローブ何もしてないな。フェアなプレーでね。はい、じゃあなんでちゅう、パン。ガード上げて近づく、ガード上げて近づく。そういいそういうことや。ボディでもいいで、右のボディでもフックでもいいから打て。柔道アンマーの手で当たったら引くから、向こうの打ち終わりで取れ。あ、もう待て、うん、待てもうええわ。何してんの。これでやっていくんだ。え、なんでやろ。教えんねやろ、10分間。あ、見とけよ。いや、なんで交代してるの。戦わせるやつじゃないの。戦わせる言ってたよ。自分出てどないするの。イライラして自分戦ってもてるやん。こういうことや。向こうこうやって行ったら向こうビビるから。こういうことや。向こうが出したところを狙う。いや教えて戦わせる企画やろ。グローブ使えて。どういうこと。俺と君じゃない。え、なんで俺の血燃えさせたら止まれ。なんでお前らが戦ってんの。なんでお前らが戦ってんの。よしよし出したって見ろ。何してんねん。なんでこいつらが戦ってるの。どういう状況なの。いやもう検証とかめちゃくちゃやんなこれ。いやもうちょっともうキング君もう行こうぜ。キング君もう行こう。いやもうキング君もうええよ。もうキング君が戦う意味ないから。もう帰ろう。お疲れ、帰りましょう。まだ怖い。ちょっと待って。めちゃくちゃ怖い。まだやってんねんけど。ちょっとやばない。めっちゃ怖い。誰とやつく。あいつも昔から入り込んだらあんなってまうから怖っ。やばいよ。大変やろ。
大変やろ。怖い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 、何何何何、いやいや手出しじゃない、怖い怖い怖い、何何何、怖っ。結局あいつの曲になる。